人類は古代の英知に戻るのではなく統合へ進化する。人類の意識進化は直線的な進歩ではなく螺旋的な回帰と進化のプロセスです。古代の英知に戻ることは過去への対抗ではなくより高次の統合への進化です。現代の科学技術と古代の英知を統合することで人類は新たな意識の段階に進化する可能性を持っています。これは単なる知識の蓄積ではなく存在様式の根本的な変容を意味します。古代の賢者たちが到達していた統合的な世界観、科学と精神性、物質と意識、こと全体の統一を現代的に再構築することが鍵となります。意識進化の螺旋について本編古代の賢者は知っていた。量子力学と一致する5000年前の真理で詳しく解説します。